はい、どうもこんにちは、古木です。今日はですね、先日世界らん展2020で購入してきたプラティセリウムウィリンキーの CV フィグマ M という美覚手段になりますね。このフィグマ M っていうのは美覚手段の本にもちょろっと載ってたりするんですが、非常に小型のドワーフ種と言われる美覚手段になります。ドワーフ種と言われる美覚手段結構多くあるんですけども、個人的にはこれこそがね、正真正銘のドワーフかなと思っています。で、今回このコルクから板付けに変更してみようと思うんですが、使用する板はこういった穴の開けた板ですね。穴開いてると裏から小株が吹いてきたり、通気性が良くなったりするので自作して使っています。はい、でこれ今回、コルク付けから板付けにする理由なんですけど、バンダクプランツさんからこの美覚手段購入した時にですね、もう根っこ回ってますっていうことだったんですよ。根っこがもう張ってますよっていうことですね。実際にどのくらい根っこ張ってるのかっていうのを自分でちょっと見てみたいと思ったので、一度コルクから外して板に変更してみようと思ったわけです。まずはこういった形でテグスで付けられていたので、丁寧にテグスを取っていきました。勢いよく取ってしまったりすると、それこそ成長点が一緒に引っこ抜けてしまったりとか、ちょっとそういう怖いことがあるので、ここは少し慎重にですね、作業していきたいと思います。はい、という感じでですね、コルクから無事に美覚手段剥がすことができました。バンダカプランさんのおっしゃっていた通り、もうコルクに根っこが到達していて、根っこでも活着し始めたとこだったみたいですね。全部のテグス抜けなかったんですけど、ほとんどは綺麗に引っこ抜けたかなと思います。でもこの残って抜けないテグスに関してはですね、もうちょっとどうしようもなかったので切ってしまいました。はい、ではですね、これからこのウィリンキー板付けに仕立て直したいと思います。
はい、ということでですね、今回このビリンキー CVP ガマ M をね、コルク漬けから板漬けに変更してみました。水苔は結構持った方かなと思いますね。水苔は薄く持った方が水やりのメリハリがついていいのかなと思っているんですけど、今回は小株とかもそのうち生まれてきてくれたら嬉しいなと思うので、水苔をちょっと多く使ってみた感じです。これからこのドワーフがね、どのような進化を遂げていくのか、これから非常に楽しみですね。ということで本日もご視聴いただきどうもありがとうございました。チャンネル登録、高評価いただけてとても嬉しいです。ありがとうございます。今後ともよろしくお願いいたします。